改訂版鉄力会東大英単語熟語鉄壁の特徴と使い方を著者である私、鉄力会英語科の三木秀則が解説します。鉄壁とは、東京大学受験指導専門塾鉄力会のメソッドをもとに作られた英単語熟語帳です。単語が覚えられない、数多くの受験生がこの悩みを抱えています。楽に単語を覚えたいというのは万人の願いですが、残念ながら単語学習に魔法の飛躍はありません。しかしコツはあります。鉄壁はそのコツをシステム化し、誰でも確実に単語が覚えられるよう設計された書籍です。1ページ目から順に進めていけば、自然とそのコツを体得できるように構成されています。単語の節字や語感のイメージをつかむことができ、とても頭に残りやすい、いや語源がたくさんありとても覚えやすかった、長文であれだけ出てこなかった単語をすんなりと頭から出せるようになったという読者からの声もいただいています。特徴1は、テーマ別の構成で単語同士を関連付けるです。人間の脳はバラバラに羅列された情報を記憶することはできません。単語を長期にわたって記憶に残すためには、個々の知識を関連付け、大きな枠組みの中に位置づけていく必要があります。そこで本書ではテーマ別の構成を採用しました。セクションごとにテーマを設け、その中で各単語を位置づけていきます。例えば Achieve 達成する、 Assign 割り当てる、 Launch 着手する、 Obstacle 障害、 Practical 現実的な、 Project 計画といった語群。一見バラバラに見えるかもしれませんが、これらを計画から達成という一つのテーマの中で配列してみます。すると計画から達成と至る一連のストーリーが出来上がります。他にも語義、語源、スペルなど様々な要素を利用して単語同士を関連付ける作業を徹底して行います。続いて特徴2です。鉄壁には覚えるためのイラストが650以上収録されています。このイラストで単語のイメージを作り上げることができます。まずはこのイラストを10秒間眺めてください。どうでしょう、まだ何のことやらよくわからないかもしれません。では次にこの単語の語義を確認してみましょう。 Reveal には明らかにする、暴露するという意味があります。今度はどうでしょう、単語のイメージが徐々に頭の中に出来上がってきたのではないでしょうか。 Reveal という動詞には、覆いを剥がして隠れているものを明るみに出すというイメージがあり、謎を明らかにする、秘密を暴露するなどの文脈で使われます。これを言葉で説明するのは大変ですが、イラストを見ることにより直感的に核となるイメージへと到達できるのです。その他、複数の意味を一つのイラストに集約しているもの、意味とスペルを同時にイメージ化できるもの、似た単語の意味の違いをイメージ化できるもの、記憶に残りやすいインパクトのあるイラストなど、多種多様なイラストがふんだんに盛り込まれています。続いて特徴3です。語源などの有用な情報を絡め、覚えるための取っかかりを随所に入れ込んでいます。例えば Conscience、 Con プラス Science と分解してみれば、 Science 科学に Con がついているだけだということがわかります。さらに SCI に知るという意味があることがわかれば、 Science は万物について知る学問だと納得でき、 Conscious 意識しているという語のスペルも覚えやすくなるでしょう。続いて特徴4です。本書では派生語、語法の解説を充実させ、量より質を重視した設計になっています。断言しますが、3000の単語を広く浅く覚えるよりも、500の単語を派生語や用法も含め確実に身につけた方が、実践でははるかに役に立つからです。特徴5は、収録単語の選出方法です。本書は過去10年間の大学入試問題のデータベースをもとに、各単語、熟語が登場した回数をコンピューター分析にかけて厳選し、さらに3段階の重要度ランク付けを行っています。ランクは各単語横のアスタリスクマークで記しています。さらに頻度だけではなく、学習者がつまずくポイントも抑え、つまずきやすい単語は手厚く解説をしています。本書では各単語熟語の扱いは均等ではなく、徹底的な差別化を図っています。理解しにくい、覚えにくい、読解を左右する、落とし穴となる単語には解説や用例、イラストを特に充実させてあります。逆に登場する頻度の高い単語であっても、
学習上さほど問題にならないものに関しては軽い扱いになっています。受験に必要な熟語の知識はこの一冊で無理なくカバーできるように配慮されています。多くの受験生はまず単語集を一冊マスターし、その後で新たに熟語集を利用しているようです。単語には多少自信はあるけど熟語には弱いという受験生が多いのもうなずけます。熟語集を購入した頃にはもう入試本番間近、じっくり学習している暇などないからです。ところが東大をはじめとする難関大学の入試では熟語表現を狙った問題が頻繁に出されています。そもそも単語と熟語を別々に覚えるのはあまり意味がありません。 With regard to や regardless of といった熟語は regard という語と一緒に覚えた方がいいでしょう。余計な手間を省くという点からも、また習熟しやすさという点からも、単語と熟語はまとめて一気に学習した方がはるかに効率的です。ここからは本書の効率的な使い方をご紹介していきます。まずいつから始めるのがいいのか。鉄壁には中学で習う基本単語は掲載していません。よって中学で習うような単語は一通り身についた段階で始めてください。一般には高2からがおすすめ。英語にある程度自信がある人ならぜひ高1から始めてください。もちろん高3になってからでも OK です。ただし一周するのには最低でも2ヶ月はかかるので、時間に余裕を持って始めてください。この単語集には大学入試に必要とされる単語熟語が網羅されています。単語を覚え、例文で確認し、テストの問題に答えるという一連の流れを通じて、まさに鉄壁ともいえる堅牢な語彙を身につけます。鉄壁は重要度順ではなく覚えやすい順に編集されています。必ず1ページ目からまずはセクション15まで真剣に取り組んでみてください。各セクションではあるテーマのもとにそれに関連するさまざまな語が登場します。個々の単語熟語を関連付けながら覚えていくようにしましょう。各セクションはいくつかの小単元に分かれています。まず黒丸マークの解説を読み、各小単元のコンセプトを理解した上でそれぞれの単語を覚えていきましょう。掲載単語には通し番号のついた見出し語とそれに関連する派生語があります。品詞や発音に注意して見出し語と派生語をまとめて覚えるようにしましょう。とりあえずは24時間覚えていることが目標です。次の日の同時刻に昨日覚えた単語をざっと見直し、忘れている単語があればチェックボックスに印をつけておきましょう。単語は音読で覚えることを推奨します。単語例文ともに必ず声に出して発音すること、単語の意味を頭の中にイメージしながら読むと良いでしょう。発音記号がきちんと読めれば書籍だけでも大丈夫ですが、音声 CD を併用するとさらに学習効果がアップします。最初に読むときには CD を聞きながら適宜一時停止して、2度目からは CD のみを流しても効果的です。電車の中など移動中に CD の音声を聞くのもいいでしょう。先ほどお伝えした通り、各単語は3つのランクに分類されています。可能な限りすべての単語を覚えることをお勧めします。ただ闇雲に覚えるのではなく、星2つの単語は完璧に覚え、星1つの単語は読めば意味がわかるレベルにするというように、レベルに合わせて目標を設定して学習するといいでしょう。ちなみに星2つの単語はすべての大学で必要な単語です。星マークでは単語の語源、ニュアンス、注意点など単語を覚えるのに役立つ情報が示されています。必ず目を通すようにしてください。ダイヤマークでは覚えるべき熟語表現、定型表現が示されています。三角マークでは単語の要例が示されています。要例中に出てくる単語熟語もリストアップされています。他のセクションで登場する語には参照ページが示されています。要例中の単語も3段階のランク付けがされています。単語を覚えるためのイラストはじっくりと眺めて単語のイメージを直感的につかむようにしましょう。セクション内の小単元が終わるごとにチェックがあります。ここでは単語の用法、語源、発音、スペルなどの見落としやすいポイントを確認します。セクション最後のレビューテストではセクション内の単語を覚えているかどうかをテスト形式で確認します。日本語を介さずに英語のみでダイレクトに答える形式になっています。テストの結果が不十分な時にはもう一度セクションの最初に戻って覚え直してください。定められた点が取れてから次のセクションに進みましょう。見出し語、派生語、要例などでは覚えるべき英語の部分は太字で、それに対応する日本語は赤字で示されています。本書には暗記用の赤シートが付いています。シートを重ねて日本語の部分を隠し、覚えているかどうかをチェックしながら学習しましょう。
チェックやレビューテストで答えを隠すのにも利用できます。学習していきながら思いついたことがあれば、どんどんメモをして書き込みましょう。また、大事だと思う箇所には印をつけましょう。イラストに落書きをしたって構いません。うまい語呂合わせが思いついたら、それを書き込んでみるのもいいですね。こうして本書を自分流にカスタマイズしておけば、後で学習した時に記憶がよみがえり、より確実に単語を定着させることができます。学校や予備校などの授業、自宅学習で、この単語はどこかで覚えたはずだと思ったら、こまめに本書を見直しましょう。巻末の索引をフル活用し、該当する項目を見直し、その周辺のページもパラパラとめくってみましょう。以前に書き込んだメモが残っていると見直し効果が倍増します。一つの単語集を何週もやり直すより、その都度見直す方が効果的です。セクション15まで真剣に取り組むことができたら、残りのセクションも効率よく進められるはずです。一週終えたら、もう一週、二週と繰り返し学習することをお勧めしますが、一つ注意があります。同じ単語集を繰り返し読んでいると、同じ知識が定着するだけで知識量が増えていきません。そこで2週目以降は意識して読み飛ばしそうな箇所に注意を向けてください。一方で、もう分かっている情報はどんどん飛ばしましょう。3週目からは要例だけ読もう、派生語だけを確認しようなど、テーマを決めて読み返すのもいいでしょう。単語学習はこのようにメリハリをつけた反復練習が重要となります。最後に、本書は東大英単語熟語というタイトルがついていますが、東大以外のすべての大学受験に役立つよう設計されています。また社会人の学び直し、 TOEIC などの資格試験対策にも役立ちます。本書を通じて単語を覚える楽しさを少しでも感じてくれたとしたら、著者として嬉しく思います。さらに、鉄壁のボキャブラリーを目指して、これから終わりのない道のりが始まりますが、本書を通じて習得したノウハウは、あなたにとって心強い旅の伴侶となってくれることでしょう。